もうすぐ試合が始まるね。準備はいいかい？うん、いい目だ。さあ、行こう。ついにこの時がやってきました。第1回ジュニアユースワールドチャレンジアメリカ大会決勝戦、日本対ドイツ。世界一の栄冠を勝ち取るのは一体どちらなのか。両チーム選手が今入場です。全日本が世界に誇るエースストライカー日向小次郎君、スーパーグレートゴールキーパー若林源三君。小学生の頃からライバルとして激闘を繰り広げてきた全日本選抜の仲間たち。そしてこの大会のために急遽組まれた選手育成プログラムから選出されたニューヒーロー。彼らを率いるのは我らがキャプテン大空翼君。フランス国際ジュニアユース大会の中止、そして新たに開催されることとなったこの大会。予定は随分変更されたが、おかげでより大きな舞台で彼らを活躍できることになった。いよいよだ。翼。対するは若き皇帝カール・ハインツ・シュナイダー君率いるドイツジュニアユース軍団。さあ行け翼、我々の大きな夢を乗せ世界の大空に羽ばたけ翼よ。運命の一戦が今まさにキックオフです。タイム君、右へパスを送る。行くぞ。ここはパスを出した。ほら、はあ、それ取り分で突破。翼くん切り裂く。パントキック、どこまで運べるか。ハイネ君、ロングパスを受けます。ここは抜かせません。やあ、それセンターラインを越えて攻め込む。やっはっ、それここから一気に攻め込みたいところ。これはゴールラインを割ります。ゴールキックです。ハイネ君、このボールをコントロール。ハイネ君、パスを回す。マーガス君、ここからチャンスを作れるか。翼さん、翼君、パスを出します。そら見てか、トリブルでナイスプレー。よしで見せます。横をすり抜けた。ファイヤー君、ここで止めた。チャージが決まった。翼さん、翼くん、ゴールを狙う。ハルドビッヒ君、パスを回す。これで激しいタックル。それ。ヒューガ君、シュート。これは見事にキャッチ。パントキック、どこまで運べるか。ハイネ君、ロングパスを受けます。タックルも決めた。翼君、シュート。パントキックで大きく蹴り出した。翼さん、頭までつなぐ。敵陣へ攻め込みます。翼君、ゴール前に持ち込むな。パント
ットキックで大きく蹴り出した翼さん、ヘッドでパスを送る。おっと攻守交代だ。チャンスが決まった。それ行け、ヒューガ君、それを前に持ち込んだ。ここから打ってきた、パントキックで大きく蹴り出した。松山君、ヒューガ、このパスをカットします。ハイローだ、ボールを奪った。よし、パントキック、どこまで運べるか。パスを受けた、松山君、激しいタックル。ヒューガ君、もらった。ここからチャンスを作れるか。はあ、翼君、ここはパスに切り替えた。新田君、シュート。パントキック、どこまで運べるか。さん、ヘディングでのパス。さあゴール前です。翼君、ゴールを狙う。パントキックで大きく蹴り出した。ジドー君、ここで奪った。おっと攻守交代 だ。チャージが決まった。翼さん、翼君、ゴール前に持ち込んだ。パントキックで大きく蹴り出した。このパスをトラップ、そうだ、ここでぶつかっていった。マックス君、このパスでカットします。激しいタックル。翼君、センターラインを越えて攻め込む。ドリブルと見せかけてパス。新田君、シュートまで持ち込むか。ゴールを狙う。シュタイン君、ゴールを守った。パントキック、どこまで運べるか。さん、ワンタッチで送る。かばして振り切った。シュートだ。止めた。パントキック、どこまで運べるか。おっと攻守交代だ。ここは抜かせません。翼君、ゴール前に持ち込んだ。パントキック、どこまで運べるか。おっと攻守交代だ。ここは抜かせません。みんな行くぞ。ここは全力のプレーで勝利をつかみ取りに来た。よし、逃げるんだぞ。ゴール前に持ち込んだ。パントキック、どこまで運べるか。この位置で攻守交代だ。シュート、シュートを放った。